さん聞いとくれ。これは悲しい風なのに、砂を噛むような味気なさ。俺の話を聞いとくれ。夜中でも眠いのに起こされて、ナッパ服着て機関室へ。出航スタンバイが終わったら、飯食う暇もなくまたワーチ。入港しても悲しい夜公園ね。池はベッグいっぱいで、母ちゃんにも会えない船乗り。やけのやんたち酒飲んだ、夜は悲しい夜船乗り。たまには丘にも上がりたいもの、上陸するのを我慢して、夜に役はあっちゅうで念を睨む。母ちゃんよりも大切な荷物、石油や鉱石には万歳。それから輸出自動車に勝てな、日本海運万歳。海務部長が俺を激励する。船の動きをもっとよくしなきゃ、私はお偉い社長様に合わせる顔がない。春無駄にして人里離れた海の上、まるで河原の枯れすすき。こんな男に誰がした。海上合理化進む中で、こんな歌を歌っているときっと来年は歌ってるだろう。船主や組合に睨まれるブルースを